前回なんか作ろう。ハーフブロックを敷き詰めることで燃えないことが分かったカズクラ。そんなわけで配送にハーフブロックを敷き詰めるのだ。ただ一つ気づいたことがある。あいつちょっと段差移動すると燃えるよ。はいどうもこんばんは、カズクラでございます。危なかった、今殴りそう。んー、これなんかアップデートで刺したら落ちるようになってんな。これなんだなんだ、最上階はガラスの中の方ですかと。あちらでございますね。まだいらっしゃるかな。あ、いらっしゃるね。やっぱり友好関係は結んでいらっしゃいますね。ドズポン島の監視員はどうなってんだあれ。あ、まだよかった、生き残ってて。あれ、こっちもおとなしい感じになったかもしんないよ、これ。いや、やだ。これ、ぶっ飛びになるんだよね、今のやつを。え、大丈夫？ん？私は空を飛んでいる。どこだ、これは。はい、というわけでどうも、カズクラでございます。こういうたまに落ちるのマジやだです。いろいろと準備してたのに、すべてがリセットされるマジやでございます。まずは、カズの小島に。あ、ちなみに、ここになんか刺さってはいるんだろうか。あ、昔マフギに刺した、さすがになくなってんだ、これ。あと、こいつらがアップデートで登れるようになったって噂もあるんですけど、うん、やっぱこいつら登れん。泳ぎ下手くそでさ、こいつら。で、スヤッと。カズクラ！はぁ、よく寝た。ていうか、全然寝てねえんだけど、ここ。村人少な。え、村人どこ行ったのこれ。あ、全部あっちに移動しちゃったんだな。あ、というわけで、ちょっと待って。というわけで。はい、ちょっとこれ、行ってきますね、これ。あ、本で。なんだこれ、今度炎上芸教えてください。あれ、これ読んだっけ。炎上芸バカ野郎。こっちドズポンさんラボにもね、よし、これでいいだろう。いや、実はですね、キヨキヨドズルさんとご飯を食べに行ったんですけども、麻布って俺初めて行ったの、西麻布でご飯を食べるっての。いやー、びっくりした。いや、おでん屋さんに行ったんだけど、価格などいろいろびっくりした、会計の時に。いや、ちょっと予想はしてたんだけどさ、おでん屋でまさかの価格でございます。麻布って改めてすごい場所なんだなと実感いたしました。本当に見えねえ、これこれどうすんだよ、これは。これ刺しとこっか、ほんならぐーん、ぐーん、いる。え、あ、え、ちょっと待てよ、今日サーバー怪しい日系これ。やだ。ぐんぐんにるって投げた途端もなくなったんだけど、これ。え、どこまで戻されてる？どこ？痛い。あ、これ、上がってこれないわーとかなんか見てた時これ。リセットされてる。なんか悪いことを変えちゃったのかなー。なんかあかんかったっけ？カズクラ！まあこれは別にマイクラ的に大丈夫だと思うんだけどな、これ。待って、念のためにこれもちょっと投げてみようか。やべえぞ、今日こんな落ちることないぞ。前はね、酒井さんをこのワールドに呼んだ時とかね、たまになったんだけども。ん、肉落ちてる、肉落ちてる、牛の肉落ちてるって、後ろに行くがこれも。ではいきますよ。怪しい怪しい怪しい、ぐんぐん見る。はっ、あ、次ここからね。あ、おやすみ。あー、よく寝た。え、なんかトライデント投げれないバグみたいな。いや、投げれるよ。え、ドズルさんのとこだけ投げれんのかなこれ。え、ちょっと待って、なんか変な呪いかかってるあいつのとこ。これやってみる。え、待って、マウンギンとこ刺しに行くね、これ。いや、これは大変なことだよ。手紙のやり取りができなくなったと言っても過言ではない。行くよ。ぐんぐーん、いる。あ、刺さっ、普通に行ったぞ。問題はあっちの島だ。あっちの島で一体何が起きてるんだ、これ。アザブが禁止ワードみたいな。え、禁止ワードの設定ってあったっけ、これ。マイクロの世界で禁止ワードってないよね。え、ちょっと待って。アザブがダメなのかもしんないってことは、こっちでまず試してみるよ。これ行ってみるね、これで。
あっちに行った途端だからな、この島怖い、呪われてる本当に。もう一回だけ行ってみよう。あれ顔が全然見えんくなってきてんだけど、あんなに顔見えんかったっけ。まあ、いや行くよ。ぐーんぐーんいる。あ、誘った。アザブ？アザブっていうか、これちょっと木のせいで見えにくくなってんだけど、ここ。いや、アザブはね、高い店あるのは分かったんだけど、美味しい店があるってのも分かったからさ、一応先輩だから思ったんだけど、びっくりしたんだよ。あ、カードでお願いします、カードでみたいな。いや、でもそこお店さ、そんだけ値段高いけどお客さんめちゃめちゃ来るんだよね。東京の物価どうなってんのっていうね。はい、これでこれでこれで、これがさっきから投げるとね、ダメなんだよな。いくよ。グーングーギル。お、そそそそった。いや、でもこの木邪魔だろうって、これだけちょっと伐採させてくれ。あなたたちの顔がね、もう見えなくなってるから。こ、あとこれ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 け。あ、これは違うな。もう一本の方け、これ。こっちかもしれんな。あ、ほんで綺麗になくなったわ。これでちょっとは見えるようになっただろうか。さあ、そんで本日はですね、あ、そう、お肉落ちてたんだ。お肉だけちょっと拾ってこ、これ。なんでここでお肉が出来上がるんだろう、このデスシステム。あ、お肉も拾ってるけ。あ、お肉がない。え、さっき落ちて、なんかその間にできた、なんか新鮮な肉なのか、これ。ちょっと一旦上行ってみようか。何かヒントがあるかもしれない。村人もいるわ。いや、ヒントは何もないんだけどな。牛だったのかな、犯人は。で、今日はですね、久々に、ま、あの場所にね、行ってみようかと思います。みんなが大好き、シーランタンの場所でございますね、シーランタンの場所。まあ、それがですね、ちょっと大変なことになってると伺ったので、そちら今からね、確認しに行こうかと思っております。っていうのがですね、タレコミございました、タレコミがね。まあ、ちょっとトライデントトラップが壊れてるということで、あ、まあでも黒曜石で治るとか、なんかいろんな情報があんだな。あ、っていうか、違う、こっちだよ、こっち。ガーディアントラップ壊れてるっぽいですよと。え、嘘だろ、あんだけ苦労したんだぞ。え、怖い。え、この海のランタンを自動的に製造する場所として有名なあのエリアが壊れてるってこと。どっからどっから行ける、どっから行ける。あ、みんなもう寝る時間ね。あ、危ない、今寝たら危ない。あ、そしてこれ高速トロッコシステム、これ動画で一回使ったっきりだったな。これ行くぞ、高速トロッコシステム。おこれ地味に大変だったんだよ、これ。しかも作るの超難しいっていうね。これもう使わなくなったわ、一瞬で。さあさあ、では、こっちの方にあるんですけども、どうなんでしょう。まあ、とりあえずカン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 言ってるだけで、まあでも大丈夫なんでしょ。いや、実はこっちの方に行くとですね、もうガーディアンが転送されていくっていうね、素晴らしいシステムが実は出来上がってるんですよ、これ。こっちか。一旦寝まして、はー、よく寝た。ここでガーディアンがね、泳いでるのが見えるとまずいんですけど、大丈夫ですか。まずこいつら、ちょっと昔の私にはね、あの知識がなかったからな、こいつらを閉じ込めるっていう知識が。さよならだ、これでおとなしくしててくれ。そう、え、ずれている。え、全部ずれてんのこれ。え、やだ、なんかいるよね、変なところに。え、変わっちゃったの枠1が。このバージョンって枠1が決まっててさ、もうそこ用に筒を通しておけば勝手にゲットができたっていうシステムだったんだけど、やばい。え、待って、これ少しもなんかな。いるいるいる。え、嘘でしょ。あ、やべべ、いてて、イルカさん違う、イルカさん違うんです。え、全部潰れたってことこれ。ちょっと待ってよ、お前らちょっと待ってろ。あ、痛い、あ、痛い、ちょっとイルカさんは違うでしょって、イルカさんは。あ、ごめんごめんごめんなさい、ごめんなさい。痛い、痛い、痛い、待って待って、落ち着けって、ちょっと落ち着けって。大群です、大群です。うわー、え、これどういう風にずれてんだろうこれ。うーわー、え、何何これ。え、この上って気持ち悪い、こんなに。え、湧きすぎじゃないこれ。カズクラの伝統芸、あら、お前たちこっちだよ。トライデント持ちは異常な強さ。はい、入るよ。そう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 、みんな入ってくよ。はいはいはい。全然食べれねえんだけどこれ。いい、やめて。あ、みんな、あ、みんなこっちですよ、一旦こっちですよ。いや、巻きすぎだろこれは、さすがに巻きすぎだろこれ。はい、みんなこっちですよ、こっちですよ。痛い痛い痛い、イルカさん痛いですよ、痛いですよ、ごめんなさい、ごめんなさい、痛いです、痛いです。あ、みんな、あれ、こっちこっちこっち。イエスイエス、
そうです。うわ気持ち悪いこんだけいっぱいいると気持ち悪いわ。はい、というわけで本日終わりますが、これどうしよう、直せんのかな、アップデート使えなくなったのかな、これ。いやまだそこら辺はね定かではないんですけども、大変まずい状況になったことは間違いないです。ちなみに1、2体が送られてるんだったら問題ないから、ちょっとあっちの包丁それは調べてみよう。これ、うわうわ、はみ出しまくってってこいつら。どこだったっけ、うちの家。あったあったあった、あれだめっちゃ閉じ込められてるあいつら。あ、ちょっと行きますね。どう？はい、終わった。はい、全部ダメです。はい、というわけで本日こんな感じで終わりたいなと思います。へー、参った。アップデートも使えなくなったのかな。やっぱいろいろ壊れてるとこあるね。いや、これなんとかしよっかな。また検討しますわ、将来的に。ちなみに、そうだそうだそうだ。いや、なんかすごいね、今、嬉しい時期になったなと思ってるのがあって、マックね、マクドナルド。いや、そこでさ、三角チョコパイ行きました。あれ大好き。ただですね、通年三角チョコパイって販売してないみたいで、アップルパイの季節ってのもあるんだよな。ほんでみんなこれ正直に教えてほしい。これ三角チョコパイがもう 100% に近かったら、これマック通年で売るんじゃないのかなと。そういうアンケートですよ、これ。マクドナルド産業は1年を通して三角チョコパイを販売してほしい。で、これアンケートすごい重要だから、みんなの正直な気持ちを教えていただきたい。皆さんはどちらの派閥かを教えてくださいと。三角チョコパイ派かアップルパイ派。もしくは、まあ、どっちも注文しないよというどちらでしょう。よろしくお願いします。まあ、アンケートはね、画面タップすると右上にびっくりマークみたいなのあるから、そこから可能です。よろしくお願いします。というわけで本日はこんなところで、またお会いしましょう。バイバイ、バイバイ。